この展開はダメだろ。生徒数が激減してるんだって。困ったな。起死回生のアイデアがあればいいんだけど。ねえ、あこちゃん。いや、絶対言わないからな。スクールアイドルや。スクールアイドルで話題を作って来年の生徒数を増やすんや。なるほど、その手があったか。待て待て待て、絶対ダメだから。あこちゃんの言う通りだよ。アイドルって言ったってノウハウもない私たちにできるわけが。そっちの意味じゃない。大丈夫だよ、こんなこともあろうかと助っ人を呼んどいたのさ。話はテガちゃんから聞かせてもらったわ。このまま黙って廃校になんかさせないから安心して。コズミッククラブの二人がどうしてここに？実は私たちもこの中学校出身なの。廃校反対は現役世代だけのものじゃないわ。すごい、まさか小倉が先輩だったなんて。いや、完全に後付けの設定だろ。小倉さんがこの設定に OK 出したことがすごい。ああ、そっちの話か。でもやっぱり私にアイドルなんて無理だよ。やる前から諦めてどうするの？だけど小倉の二人みたいに可愛くないし。そんなことないって、流れちゃん可愛いよ。そうだよ、確かに中道先生の絵柄は萌えキャラ寄りの絵柄ではないけど。おい、こら。小づくらの二人は優しいから可愛いって言ってくれるけど、小づくらがバラとかユリの花なら所詮私は雑草なんだよ。雑草なんて名前の草花はないのよ、流れちゃん。え？そう、雑草にも一つ一つちゃんと名前があるの。この花、通学路で見たことある。この花の名前はヒメジョーンって言うのよ。花言葉は素朴で清楚。雑草にも花言葉まであるんだね。小づくらの曲の中にもヒメジョーンのささやきって曲があるのよ。なるほど、雑草になぞられた自信のない女の子たちへの応援ソング的なやつなんだね。いや、歌詞はそういうの関係ないんだけど。関係ないのかよ。わかった、私やってみる。その息よ、流れちゃん、一緒に頑張ろ。こうしてコズミッククラブの協力を得たみんなは、私立あけぼの山中学校の廃校を免れるべく、アイドルになるための特訓をしたり、新しい仲間が加わったり、合宿をしたり、ちょうどいいタイミングで大会ができたのを知ったり、コズミックパラソルカフェで千葉ザビーフを使ったランチを食べたりしながら、いい感じにスクールアイドルとしてなんかそれっぽい振り付けなんかも覚えたりなんだりしたのであった。だがしかし。どうなってるんだ生徒会長。はい、何やら生徒の一部からアイドル部なるもので廃校を阻止しようとする動きが出ています。余計なことを。その動きを潰すことは可能なのか。仰せとあれば全てはゼのシナリオ通りにということが裏であったので逆に潰しました。え、逆に潰したって？とりあえず学校ごと買い取って経営陣と生徒会を一掃しました。じゃあアイドル活動は？あ、もうやらなくて大丈夫です。最初から鎌谷財閥の力を使えばよかったね。よし、とりあえず小倉先輩に謝りに行こうか。おかしいわ、誰も世代にメモリのどこだけ伝説の場所、危なっかしいわ、乗り過ごせる普通の登録してね。